たので天体写真家沼澤茂美先生のご講演始めさせていただきます。ご存知の方もおられると思いますが、私の方から先にプロフィールをご紹介させていただきます。天体宇宙関係の撮影を中心に長年にわたり写真雑誌や書籍、NHK 天文学関連の番組の制作や海外取材などを行ってまいりました。ハリウッド映画のイメージポスターを手掛けるなど幅広く活躍されてらっしゃる写真家先生です。本日はそんな沼澤先生に星空撮影におけるレベリング搭載三脚の有用性というトークテーマでお話しいただきます。それでは沼澤先生、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは、よろしくお願いします。今日は星空撮影のレベリング搭載三脚の有用性ということなんですけど、ここはレオフォトのブースですので三脚のお話をしなければならないかなと思ったら、意外とみんな普通の天体写真の話をされているので、ちょっといろいろ用意してきたんですけど、写真撮られてる方はこの中でどれぐらいいらっしゃるんですか？星空の写真を撮っている。結構いらっしゃる。初心者でもためになるような話を一応、しようかと思ってですね、ベーシックな話も用意してきたんですけど、まず僕いつも撮影はですね、こういう三脚に、赤道儀、これね、ご覧になって分かると思います。ビクセのポラリエを使います。大体4台ぐらい車に積んでて、それで、三脚につけて、4本立てることもあるし、2本立てることもあるし、1本のこともだんだん年取ってくるとあんまり立てない方がいいです。忘れてきちゃってるんですよ。僕一緒に新潟なんですけど、冬は新潟晴れないので群馬に撮影に行って、群馬の畑の中に1台忘れてきたことがあった。新潟に帰ってきて車を開けて外はもう血の気が引いちゃいまして、でその時はですね、群馬の前橋になんか便利屋っていうのがネットで見つかったんで、便利屋っていうところに電話して、で赤城山麓の畑の中にちょっとカメラ忘れてきたんですけど見に行ってもらえますか、ちゃんと見に行ってくれました。でちゃんと畑の中に三脚にちゃんとカメラ乗っかって置いてあって、それ無事に送ってもらったんですけど、本当いっぱい撮ってるとね忘れちゃうことがあるので気をつけた方がいいです。大体こんなスタイルで撮ります。で撮影の基本は、三脚、これちょっと違うメーカーなんですけど、赤道儀をつけてカメラをつけて撮るっていうスタイルですね。レンズの画角、これフルサイズ換算ですけど、レンズの画角いろいろありますけど、星空風景を撮る場合はやっぱり皆さん焦点距離がどんどんね短くなっていく、その方がなんかすごいワイドで迫力のある写真が撮れそうな感じなんですけど、一般的に14ミリぐらいですね。14ミリぐらい、12ミリだとちょっと精度が縮すぎるかなっていう感じです。あと場合によっては星の存在感をもっと出したいときは24ミリとか35ミリぐらいまで使うことありますけど、そのぐらいだと思います。でカメラと三脚の取り付けは後で紹介しますけど、クイックリリース、クイックシュート、こちらと、これですね、これと受けがあってガチャッとつけて一瞬で、未だにこうネジでこう回してつけてる人はあんまりいないでしょ。だいたい最近アルカスイスが一般的になって、アルカスイス仕様で使ってる人いますけど、僕はもう長年このちょっとネジ回すのが、ちょっと億劫なので、これとワンタッチでガチャッとつけられます。ちょっと後で実演します。であとはヒーター、今撮影はねすごく早くできる、1枚撮りの人はだいたい30秒で撮っちゃう。でたくさん合成する人もいますけど、僕は大体シングルショットを1枚ぐらいで撮るんです。そうすると撮って他に移動して撮ってまた移動してって結構一晩のうちに移動するんですよ。でレンズが結露する暇もあんまりないのでそんなに使わないですけど、
例えば流星群撮ったりする人はね、セットしてずっと一晩中ぐらい置くの、そうするともう必ずと言っていいほど、日本海側は結露します。太平洋側の高いところは結構乾燥してるから結露しないんです。結構結露するんで、まあこうやってヒーターをつけたりします。カメラの設定はマニュアルモード、絞りは開放、まあ、明るいレンズであればあるほどいいんで、最近のレンズ性能いいですから、だいたい F1.4 開放でそのまま使って、僕は絶対絞らないのでだいたい開放で使います。でシャッター速度は20秒ぐらいから、ISO 感度800から、まあ今デジタルカメラみんな撮った後にプレビューできますからね、様子を見てもう明るければ、感度下げるとか、暗ければ上げるとか、そんな感じで調整すればいいと思います。でフォーカスモードマニュアルです。デブレモード必ずオフにしてください。失敗した人は結構いると思うんですけど、あのカメラによってはあの手ブレ補正をオンにして撮るとブレちゃう、腰がずれちゃう、そういう現象が起きますので、これ注意した方がいいと思います。適正露出のこれはあくまで目安なんですけど、1.4 のレンズを使って、ISO1600 だと15秒ですか、こんな感じ。これ暗い空、市街地の月のない空の大体目安です。まあ、あの場所によってはこれよりも長くしなきゃならないこともあるし、ちょっとね空が明るくなっちゃう時もあります。で外国の暗いところへ行くとさらに2倍ぐらいかけて空暗いので、大体目安として見ておいて、それからこれ、まあ、普通赤道儀で追尾するんですけど、追尾しないでただ固定で撮った時にどれぐらいまで星が天井に映るかっていう目安なんですけど、ね、これフィルム自体のデータで、今みんななんかパソコンで確認するときにね、等倍なんてもんじゃ 200% とか 300% とかだと、もうちょっとでも時間経つと流れちゃうので、今のカメラですとこの半分ぐらいが目安ですかね。ちょっと大きくプリントしても星が天井に映るっていう目安はこの時間の半分ぐらいだと思っていただいていいと思います。であとソフトフィルターの数、まあ、ソフトフィルターは、レンズの前につける場合、それからリアにつける場合と2種類あります。デジタルカメラの場合はこのようにフィルターなしだと星の明るさ、ほとんど星の明るさの差が分かんなくなる、全部小さくなっちゃう。それなので、ソフトフィルターをかけるとこういうふうに星の明るさにメリハリついて表現されますので、まあ大体、こうやってソフトフィルターを一般的には使う。僕はもうほとんど常用です。ただ残念ながらですね、今ソフトフィルターのシートフィルターがないっていう、皆さん困ってるじゃないですか。ソフトフィルターのリーフィルターっていうのをよく使われてたんですけど、リーは製造をやめちゃったので、去年か一昨年になっちゃった。で皆さんもう入手できないということで、ネット上ではあれですよね、なくなってから確かなんか4センチ角ぐらいに切ったやつが3万円とかすごい値段で、売られてたこともあったような気がします。で、大変嬉しいことにその代用品がもうご覧になりました、健康時なもうすぐ出るぞ、シートフィルター3種類ぐらいだそうです。というのはですね、ここ書いてあるようにフロントにフィルターをつけられるレンズも広角ではあるんです。フロントにですねソフトフィルターを使うと周辺の星が伸びちゃうんです。でこれはですねシグマの方で計算してくれたんですけど、だいたい40ミリぐらいから出る、広角レンズになるとそれは非常に大きく歪みが大きくなって、まあ24、20、14ミリぐらいですごく伸びちゃう。で30ミリぐらいだとちょっと、まあ、ちょっと伸びてるかなぐらいだって、40ミリぐらいからまあまあ許せるかなっていうぐらいだそうです。標準望遠は全然そういう現象起きませんので大丈夫なんですけど、超広角レンズは結構そういう、だからみんな
あのここフィルタースロットない場合はもうあのハサミで切ってもう両面テープで貼るだけでいいんですけど、そうやって使ってるんですけど、そのリアそのシートフィルターが手に入らない状態が去年から続いていた。それ解決されました。一応報告をしております。あ、それからこれソニーのカメラ持ってる人はブライトモニタリングっていう機能がありまして、まあ普段メニューの中にしまわれている機能で、カスタムボタンに割り当ててやらないとすぐ使えないんですけど、ちゃんとそれを割り当ててやればそのこの機能をオンにするとですね、一時的にブーストされます、ね、光が。でモニター画面の画像映像は明るくなりますので、リアルタイムに天の川なんか見えますから、非常に正確なフレーミングが可能になります。でニコンにも実はニコンのカメラ使ってる方いらっしゃいますよね。 ZF 僕にレビュー記事書いてたから、ZF はスタープライトなんとか同じ機能があるんです。確かアクティブにすると明るくなる。でソニーはね、ピント合わせの時ピント合わせようとするとブライトモニタリングは切れちゃう、すぐで通常の状態になる。だからリアルタイムの動きが見れるんです。でもニコンの場合はその機能をアクティブにするとピント合わせの時拡大しても切れないんですよね、確か。でこの機能はちょっとシャッタースピード遅くなるんで4分の1とか8分の1、4分の1以上だと思うんですよ。こう蓄積して出してるのでピント合わせの時に動作が遅れるんですよ。こう回してからモニターに現れるまでちょっとやりづらいですよね、ピントの合わせが。だからそのオンオフできるようにニコの場合もボタンなんか割り当ててやった方が使いやすいです。で、時間があったらですね、ちょっと作品いろいろ用意したんでご覧いただきますけど、まず使い方、その、今回ご紹介するこの三脚、LS284CX、 これ実地でちょっと紹介したいと思います。この三脚の特徴はですね、ここに、ジョイントがついて、これがこれぐらい稼働します。あんまり稼働しない。これは今僕がレオコト製ではないクイックシューをつけてます。これ大ネジなんで、ここの部品を中の外してつけてます。こんな感じで車に積んでおきます。でこれ非常にいいのはですね、稼働部分がこれだけなんですけど。赤道儀を合わせるのにすごくいいです。で、それはセンターポールないですから、畳んだ時にすごいちっちゃい。これぐらいですよ、普通。これ真ん中ないのですごくコンパクト。で、長さね、意外と長いんですよ、全部伸ばすと。こんな感じ。で、赤道儀つけてカメラつけると、ちょっと届かない人もいるので、これ、僕も、かなり短くします。で毎回戸惑わないようにですね、しまうときにもう決めておいた方がいいです、これぐらい。でそうするとしまうときにね、こう出すときも楽なんですよ、これだけ握りがある。全部しまっちゃうとね、寒いときちょっと大変なときがある。これぐらい伸ばしてるかな。だからこんな状態でしまっておくともう合わせておきます。でこういう状態で車に入ってて、あとはもう全部伸ばす。あ、動いちゃった。こんなですかね。もうグワッと閉めちゃっておいてもいいと思います。ちょっと合わせます。でですね、
皆さんどういうシチュエーションで撮影されるかわかんないんですけど、僕らは結構仕事で撮ることが多いんで、常に時間に追われちゃうんですよ。で、新潟ってものすごく天気が悪くて、まあ、冬はほとんどダメなんですけど、時間が結構勝負で、もうできるだけ早く現地に行ったら撮らなければならないっていう、そういうことをずっと経験してると、もう準備あまりしたくないので、できるだけ簡単に準備できるようにだんだん工夫していくんですけど、まあその人がクイックシューですよね。で、赤道儀ももうクイックシューです。だからこれで OK です。で、普通これ北極星の方向を合わせますけど、合わせる精度はですね、プラスマイナス 上下左右10度ぐらい、広角レンズで30秒ぐらいの露出だったら全然問題ないです。で、はっきり言って北極星はあの辺かなって、このぐらいでいいです。で、まあ、大体はここに素通しの、ね、ファインダーついてますから、ここの真ん中に北極星が入ったらもう ものすごい大丈夫精度バッチリですから、そんな感じで、だから北の方向に林があって北極星見えない時なんかはカシオペアだったら5倍でこの辺かなぐらいのところで、それ全然問題ないですから、なんか極軸望遠鏡つけて、まあ、一生懸命合わせたりする必要はないです。でこれで、まあ、セット、赤道儀のセットは完了です。でカメラも同じクイックシューですから、これで、終わりです。だからネジ回したりする必要はないですから。で僕はこれ気に入ってるのは、アルカスイスとか、ちょっとこれ具合悪いですけど、アルカスイスとかだと、刺してねじ込んでって結構ね不安な時があるんですよ。こういうところで打つとあんまり感じないんですけど、ほんのすごい冷たい時とかね、余裕がない時とか、なんかシチュエーションあんまり良くない時とか、結構ねちょっとしたことが影響するんですよね、失敗に。だからもうできるだけ失敗しないように、これですと挟んでこう押すだ、もう差し込むだけ、これもうロックかかりますから、あとはきちんと締めればこれで OK なので、レオフトにはないんですけど、クイックシューはちょっと僕はこれはおすすめできますね。ポラリウェは、ポラリウ初代と両方使っても2台ずつ使ってるんですけど、どうしてもバックアップっていう考えがありまして、1台何かあった場合どうしようっていう、そういうことないように必ず2台ずつ、最低ですね、カメラも2台、もう全て2台ずつ、まあ、多い時は何でもっとたくさんなんですけど用意します。でですね、これは家も2台なんですけど、それから炭酸電池で使えますけど、炭酸電池結構ねポラリ長くなったんですけど持ちが、でそれでもねちょっと心もとないので、モバイルバッテリーこれ1個つけて、あと USB でつないでおくと、これは1ヶ月以上持ちますから、このぐらいので、でもマジックテープです。これでもう充電するときは外して充電して、それでつけておく、これで落ちませんけど、変にねテープとかにつけるとやっぱり冷たくなると落ちちゃったりするマジックテープが一番いいです。でそれから大体は、まあ、こっちをオンにして、大体北半球ですから北で合わせて、これスイッチ北オフ南とありますけど、結構ね終わっちゃってオフにしたつもりが南に行っちゃってて、ずっと動いてたとかあるんですよ。そういう時はここに消しゴム切って、これ両面テープでビシッと南に行かないように、そういう風にしておくとバッテリーちゃんと使わないで済みますから、まあ、ちょっとしたことですけど、そういったことが重要になってきます。で、まあ、だからあとはこれで30秒、対象に合わせてブライトモニタリングできちんと合わせて、シャッターを押すなんですけど、まあ、マニュアルで30秒ぐらいなんですけど、デリーズリモコン今は使いませんというのは、もう何年か前に台湾行って、
台湾のアリさんで写真撮った時にですね、現地の人たちがリモコン使ってないんですよ誰もその頃日本だとね、必ずリモコン使いましょうなんて書いてある使ってない、みんなやっぱり2秒のセルフタイマー、それでやってる、手ぶれしないから。でソニーの場合は2秒の手ぶれ、2秒のセルフタイマーの他に3枚撮ると5枚撮る、レリーズの、セルフタイマーの後に3枚撮るか 5枚撮るか選べるんですよ。シングルと3枚と5枚、それ5秒、2秒後と5秒後と10秒後が選べる。だから僕は2秒後に大体3枚撮る、3枚撮りです。必ず多い時5枚撮りするんです。3枚撮りにしてあればもう合わせてシャッターをして、もうそのまま自動的で3枚撮ってくれます。それは便利だと思います。最近キヤノンもニコンもあんまり使ってないですけど、もともと僕キヤノンユーザーだったんです。ちょっといろいろ大人の事情でソニーになったんですけど、この前ニコンの、ZF のレビューを書くときに、1ヶ月ぐらい使わせてもらって、でもニコンはあれですね、レリーズ、セルフタイマーの後に何枚撮れるって確か枚数指定ができるんですよね。プリセットしておけるので、ソニーみたいに何枚決まってなくて、ちゃんと自分の好きな枚数自動的に撮れるようになると、いずれにしろこのなんかワイヤーでつながってるリモコンはもう最近は使いませんので、買わなくていいということで、もう少しいいこと言わなきゃダメです。この、レベリングのついた三脚なぜいいかというとですね、まあリングが大きいので非常にスムーズだということです。だから曲軸、僕は大体撮影する場所に合わせてこの高さ合わせてもうウェッジ作っておくんですけど、ちょっと斜めのところとかね、場所によってはちょっと崖なんかで三脚片方短くしてセットしたりとかいろいろすると思うんですけど、その時に北極星を合わせるのに非常に滑らかにいくということです。でこれ自運台とか普通の運台に乗せてね、ポラリエ乗せて使ってる人いますけど、結構危ないんですよね。クランプ緩めるともうガチャンとなんか頭ぶったりとか結構僕も経験あるんですけど、なので、このレベリング付きの運台、まあ、この小ささでこの大きさですごく強いです。もうガサ全然出ない、非常に安全に使えます。あとあんまり使わないんですけど、ここに直接カメラつける、これすごく強力なんです。ちょっとしか動かない運台になるので、集合写真撮るときすごいです、ね。あんまりそういう機会ないかもしれませんけど、集合写真するとき撮るときにはもう運台、普通の運台つけなくてこのレベラーだけで撮れますけど、これスマートでなかなか。で、あと先ほど会場内見たら、あったんですけど、これの今お持ちの、三脚にですねこの機能はなくても、なんかこういうのあるんですよ、レベリングだけ大きいのも小さいの、これを三脚につければ、レベリング三脚になるのでこれはいいと思います。値段はちょっとあそこの前の方に出てると思うので、後で見てみてください。これ非常におすすめです。最後にちょっといろいろ撮ったものをご覧いただきたいと思います。これかな、だいたい今の時期からですね、1年を通してこんな感じのが撮れる、もちろんこの三脚を使って撮っても、三脚を使って撮ったってあまり説得力ないですよね。
だって言わなきゃ分かんないし、でも大体このサイトで使ってますので、今の時期だと、まあでも今年は雪がほとんどないのでね、冬らしい写真がなかなか撮れる、まあこれも雪ないですけど、これそういう、シグマ FP 珍しいカメラを使って、でも ISO 2000で30秒で、これがこれ白いですけど、これ桜ですね。もうすぐ桜の時期、もうすぐなんつってもう桜咲いてるところもあるし、今年はなんかすごい早い感じです、これは近くのうちの近くの桜公園の中から、意外とね、あのなんかライトアップしたりするんですけど、うまくこう光をセーブしてやると結構綺麗な写真が撮れる。あとは5月になると田植えの時期です、もう日本全国ウユニ塩湖状態です。もうウユニ塩湖行かなくてこういう写真が撮れる。アルファ1 14mm 1.8開放です、30秒。あと6月になるとホタル、これあの結構たくさんいるホタルたくさんいたんで、8秒露出4コマぐらい、これだけ。あのホタルの写真ってあのたくさん写そうと思ったら長く撮ってるといいので、それを比較目合成すると10匹ぐらいしかいなくても1時間ぐらい撮ってるとものすごい何百匹も写ったりしますので、そういった意味では面白いかもしれない。そうやって撮ったのがこれですよ。これ、4秒露出で1時間ぐらい、だから結構なのもトータルいなくてもこういった写真撮れますので、そういう季節が、で8月末ぐらいになると天の川ね、宵の時間にまっすぐ、北西の空から、で 南西の空から、北東の空にまっすぐ伸びました。こういった写真が撮れます。これはですね、台湾アリ山 14mm、 あのアリ山の山頂、小笠原関係台ところというところにみんな集まって星を見てる様子が結構雰囲気のある写真で、秋になって、まあ、あの今シャッタースピードをすごく速く撮れます。1600のこれ15秒なんですけど、そうすると結構ね、普通だと雲流れるんですけど、15秒ぐらいだともう本当見たままの景色がパシッとそのまま撮れますので、ちょっと雰囲気のいい写真は期待できると思います。でこれ1224ですね。1224で 13mm とかになってますけど、これちょっとミスったんですね。あのもうオリオンとか登ってくる季節、秋深くなると、まあでも8月ぐらいからオリオンが登ってきますからね、秋ぐらいがオリオンが撮るのに一番空気が澄んでていい、こんな感じで四季折々にいろいろ写真をこの三脚を使ってですね、楽しんでいただければと思います。これ終わりかな。 NS284CX、これは別です、これ下この三脚、ぜひご引き一応お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました、はい。でも実用的な星空写真の撮影などもすごく勉強になりましたし、貴重なお話ありがとうございました。本日は天体写真家沼澤茂美先生のお話をお伺いしました。ありがとうございました。ありがとうございました。